戦いの後に友情を育んだ2人が再びリングの上で拳を交える。前ビッグマンウェルター級王者山際和樹 VS 問答無用の殴り者ジョージ。2人は約7ヶ月前ビッグバン伊勢原大会でフルラウンドを戦い抜く激闘を展開。しかし勝利した山際は倒せなかった悔しさを己の力に変え、その後は KO で連戦連勝。再び上昇街道を駆け上がってきた。今回の戦いは今や親友となったジョージに完全決着を誓う重要な一戦。男にはどんな大切な相手だろうと命を懸けて戦わねばならない時がある。去年の11月本当にジョージ選手とやってからちょっと心を改めて倒すスタイルに変化してやっと倒せるようになったんで、やっぱり前回グダグダの判定までいってるんで、僕がどれだけ KO するスタイルに変えて伸びたかっていうのを皆さんに見せられるかなと思います。もう1ラウンド目から倒しに行こうと思います。もちろん負けられないのはジョージも同じ。その気持ちが分かるからこそ山際は完全決着を狙う。新たに身につけたという必殺技で今回ジョージ選手にサプライズの技を用意したのできっと倒れると思います。皆さん楽しんでみてください。セミファイナル67キロ契約ビッグバンルール3分3ラウンドジョージ VS 山際和樹。青コーナーから祈りを捧げ拳を叩いて入場です。ジョージです。約7ヶ月ぶりの再戦となりました。ジョージは前回の山際戦判定負けを喫しています。連勝を重ねる元王者を倒せばいろいろな道おのずとチャンスが増えていきます。借りを返せるか。ジョージが拳を突き上げてリングインです。赤コーナーから入場は山際和樹。山際は前回の戦い4月のクラッシュ100プロボクシング西日本新人王の大泉翔にダウンを奪われながらも得意の右ミドル、そして強烈な右のハイキックできっちりと相手をマットに沈めました。今回はジョージとの再戦、この勢いで前回以上に圧倒し、そして完全決着なるか。拳を突き出しました。さあ早くも視察戦、ものすごい表情、両者バチバチと火花が散っています。67キロ級契約3分3ラウンドです。画面左額をつけてジョージ、そして画面右山際和樹選手です。さあもちろんこの放送の解説は山際和樹選手ご本人です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。近かったですね。いやかなりもうバチバチでしたね。そうですね、ちょっとワセリンつけすぎですね、ジョージ選手。ワセリンつけすぎ。はい、ちょっとヌルヌルして気持ち悪かったんで。あ、そこですか。はい、ちょっとテンション下がりましたね。テンションが下がってしまう。その中で試合がもう始まっています。さあ解説をお願いいたします。まず前回このジョージとは、判定で、勝利したということだったんですけども、いろいろ自分の中では納得いかなかったような感じでしたね。いやもうぐっちゃぐちゃにさせられて、もう全然蹴れなくて、なんか体調も良くなくて、もうスタミナも1ラウンドで切れてしまって。あ、そうだったんですね。もう本当に自他ともに認める最低の試合だったかなと思いますね。ただその反省があって今回まず試合始まって、もちろん得意の蹴りから入っていますけれども、どんな思いで準備してきましたか？絶対、ぶっ倒してやると思ってやってきたんですけど、気持ちだけだったらまた同じ結果になると思ったんで、ちょっとサプライズ技をですね、ちょっと用意して行きました。煽り V でも必殺技があったと言いましたけども、そうですね、まさにそれですね。もうそろそろ出てくると思うんですけど、なるほど、いつそれが飛び出すのか。それでも左の膝です。蹴りから山際選手が膝を使ってきました。ただジョージも前に出ていきます。
ジョージ選手どう見てますか、山際選手から。ジョージ選手はやっぱり、気持ちが強いのと、前に出て打ち合うスタイルで、左の膝です。かなり膝を山際選手多用しているようにも見えますね。そうですね、練習でかなり取り組んできた左膝、間髪入れず打ち込んでいきます。もう一度今度は右の膝を使います山際。ちょっと動きが止まったかジョージ。そうですね、だいぶ効いてきたと思いますね。もう一度押し込んでいく山際です。これは一旦ローブローで離れました。仕切り直し、左の蹴り、動きを見せています山際です。現在連勝中。右の膝、左右の膝を使っていく。今度はボディ、突き刺さった。ダウンを取りました。第1ラウンド残り時間50秒というところ、山際戦慄の膝。そうですね、ちょっと盛り上がらない感じでちょっと申し訳ないんですけど。いやいや、盛り上がってますよ。さっきから完全に命中したじゃないですか。サプライズっていうのは膝蹴りなんですけど、まさにその必殺技がこの膝だったんですね。そうですね、さらに止まりません。矢継ぎ早に畳みかける。正気富高、残り時間30秒。止まりません、左右の膝攻撃です。結構効いてると思います。ですよね。立たないかなと思ったんですけど、ちょっとかがむような構えにジョージが変わりました。そうですね、めちゃくちゃ膝嫌がってますね。これをかわそうと位置を入れ替えようとしますが、残り時間10秒です。仕留め切れるかどうか。時間がありません。第1ラウンドダウンを奪っています。明らかにボディ効いているジョージのボディ。狙う飛び膝、左の膝。第1ラウンド終了。首をかしげたのはジョージです。いや、完璧なもう当たりでしたね。そうですね、入った瞬間、内臓がぐにゃっていったんで、もうその感触もあったんですか。これはもう体の芯まで、ダメージきてるなって思いましたね。狙っていた通りという。そうですね、後から聞いたら体ずっとしびれてたって言ってたので。そうなんですか。逆によくそんなので戦い続けたなと思いますけどね。それだけ鋭利で、もう強い山際選手の膝、本当に必殺技ですね。いや、そうですね、いい感じで入ってダウンしてちょっと KO したと思ったらポーズ取っちゃったんですけど、立って恥ずかしかったですね、ちょっと。ただ第2ラウンドおそらくどうでしょう、ダメージ残ってますかね、ジョージは。残ってると思いますよ。残っている。右フック入ったら回復しないと思うんですけど、確かにちょっとボディを警戒してから右の腕が下がっているようにも見えます。ジョージ左左のミドルキックを放っていきます。ここでも右の膝がありました。これも飛び膝ですね。掴んでの飛び膝、徹底してやってきたことを出そうという山際選手のこのファイトスタイル。ジョージ選手ってやっぱり結構距離詰めてくるので、僕の蹴りが死んでしまうんですよね。ちゃんと踏み込まないと蹴り強く打てないので、なんで絶対こう距離を潰してくるだろうっていう、そこを逆手にとって。なるほど、今回その作戦でという。そうですね、膝をこう入れまくるんですね。いや、そう考えると山際選手、対戦相手からすれば怖いですね。そうですね、近くても遠くても。そうなんですよね。得意のもうミドルキックが離れれば飛んできて、近づければ必殺の膝が飛んでくる。でパンチ多分打ち合いたいんですけど、僕パンチには付き合わないんで、結構八方塞がりだった。そうですね。細かいこうフェイントや動きもちょっとビクビクジョージ選手反応しちゃってますよね。そうですね。試合前は僕に打ち合おうって言ってきたんですけど、めっちゃ守ってるじゃんみたいな、ちょっと苦情を入れたいですね。それだけかなり山際選手の攻撃がきつかったということですよね。そうですね、もうちょっと全力で受けてほしかったんですけど、それでも膝を恐れずジョージ前に出てくるスタイル変わりませんね。いや、めっちゃ恐れてますね。恐れてる。左膝、第1ラウンドこの左の膝でダウンを奪いました。膝打つためにですね、ジョージ選手の手が下がってるので、肘とかにコツコツ当たるんですよね。今も手でガードしましたね。そうですね、お腹をこう抱えるような。そうですね。できればこうお腹で全部受けてほしかったんですけどね。なるほど。それぞれ打ち合うというような。そうですね。勢い余って足がロープの外に出てしまいました。アッパーから右のハイキックからストレートです。もうちょっとやっぱり蹴りたかったんですけど、これでももうまだ足りない。そうですね、もっとバチバチいつも蹴るんですけど、やっぱり一回ちょっと膝でダウン取ってしまうと、それがすごく頭に残って、その攻撃ばっかりになってしまう、それがすごく
反省点だったなと、言い方を変えればもうそれでいけるとご本人が思ったわけですよね。そうですね、もう左下いつ倒せるかなってはい思ってましたね。効いています、効いています、明らかに効いている。残り時間まもなく10秒、第2ラウンド。アッパーを繰り出していきますがジョージ粘ってますよね、ジョージ選手。左ハイキック離れればいろいろな角度から長い足蹴りが飛んでいきます。第2ラウンド終了です。山際選手、はい第2ラウンドの手応えをお願いします。ちょっと一言で言うと倒しきれなかったなっていう感じで、このビッグバンっていうのは、はい掴んでの膝が1回しかできないんですよ。なるほど、もうビッグバンルールですよね。はい、だから膝効いてるんで僕はもう何発も入れたかったんですけど、あーはは、やっぱりルールの関係で入れられなくて、なんとかギリギリは攻めたんですけどね、ちょっと倒しきれなかったですね、やっぱり。ただ確実にこの山際選手の膝が効いていると同時に当たっていますから、そうですね、第3ラウンドどういう形になっていくのか。左ジャブ前出ていきます。となるともうジョージからすればあとありませんよね、これダウンそうですね、ますからね。はい、いや本当にやってきたこと、ちょっと守りすぎですよね、ジョージ選手。そうですね、やっぱりこの膝を意識してということでしょうか。いや本当にそれにしてもかなり練習で積み上げてきたこの必殺技、膝蹴り効いてますね。そうですね、効いてますね。はい、今度はおっと全て殴りつける、襲いかかっていく、止まりません、波状攻撃です。風のごとく迫り来る山際です。左右の拳、火を吹いている。それでもガードしている。おお打ってこいと挑発しましたよ。これはもう分かってましたか、反応しましたか。いや、そうですね、打ち合おうよみたいなこと言ったんですけど、いやあなた守ってるじゃないですかみたいな、約束が違うという全然打ってないじゃないですか。やるよと言わんばかりに、困りますよ、こういうの。激しく襲いかかっていきます。山際和樹、右の膝、離れた距離からも飛んでいく。うまく使いますね、本当に。でも疲れちゃいましたね、これ。山際選手も疲れている。いや、もう倒しに行こうとしすぎて、ボディスタミナ切れましたね。ただジョージもかなりもうスタミナが消耗してますね。そうですね。いやただもう挑発して果敢に攻める打開策はあるのか。突破口も欲しいジョージに対して蹴り膝と足を使っていきます山際。いやこれだけ食らっても本当にジョージ倒れないっていうのもタフですね。いやそうですね、ジョージ選手、なんか割とちょっと前までは結構倒れるイメージだったんですけど、僕の中では。そうなんですか。で試合終わってと話したんですよ。なんで倒れなかったんですかって言ったら、いやすごく練習してきたんだよって、でそしたら辛い時でも頑張れるんだよって、すごい仕上げてきたんだなと。なるほど。前回敗れてますからね。そうですね、やっぱり、前回の後楽園の試合ジョージ選手も出たんですけど、その時より確実に仕上がってるって自分でも言ってましたね。なるほどなるほど。もう最後まで諦めない姿勢もまた出てますよね。なんか自分でなんか練習ってすごいねとか言ってましたね。自分で自分を褒めて、それでまた気合が入るっていうこともありますからね。そうですね、きつい練習した時ってやっぱ頑張れるんだねとか言ってましたね。いやその通り本当にタフです。残り時間まもなく10秒。全然頑張らなくてよかったんですけどね。いや前に出ていきますが山際選手も口が大きく開いています。なんで倒れないのかというような表情。そうですね、打ち抜いていく力強いミドルキックがある。でゴングでなったと殴りましたからね、ジョージ選手。いやでも最後まで勝っていましたよ両者。そうですね、減点ですねこれは。減点。なるほど。さあ判定です。ジャッジ大成30対27、ジャッジ翔30対26、3対0、3対0をもちまして勝者赤コーナー山際。お聞きの通り山際和樹に勝ち名乗りが上がりました。2戦目もきっちりと勝利です。見事押し返しました。さあこの結果聞いて、いやもう首かしげまくってますけど、その通りなんですけど、もう倒す気満々だったので、僕の中ではまたやっちゃったなっていう感じで、全然点数でいうと、膝が決まったんで良かったところもあったんですけど、50点ぐらいですね。50点、ちょっと厳しいご自身の得点ですけども、なぜ、どうしよう倒せなかったという自分で考えますか。そうですね、できたところとできなかったところはやっぱ半々で、まず膝ってあんまり使ったことなかったんですけど、
膝をしっかり使って効果的にダメージを与えられたのがすごく良くて、まずそれができたところ。そうですね、はい、でもダウンを取ってからやっぱり同じ攻撃一辺倒になってしまったので、はい、それはちょっと良くなかったなと思って。マイクです。本日は平日のお忙しい中、ご楽園の方にご来場いただき、ありがとうございます。もっと圧勝して4連続 KO といきたかったんですけれども、ジョージ選手、僕の実力不足もあり、左強さもあり、倒すことができませんでした。また一からやらしてきます。こんな試合しといてずうずうしいんですけども、今5連勝で、5勝3 KO なので、ビッグワン8月9月ないので、ぜひ中村プロデューサーよろしくお願いします。改めて柳川選手お願いします。はい、今5連勝してて、倒せる武器もつけて、身につけて自信があるので、どんどん他団体に乗り込んでいきたいと思っていますので、はい、必殺技も用意してさらにパワーアップしました。この強さどこまで続くのか。5連勝です、山際和樹。